ってまいります。全国比例の、それでは行ってまいります。ありがとうございます。全国比例、全国をお願いに上がっております。有里真帆、2枚目の投票用紙、有里真帆と、素敵なお二人、ありがとうございます。ご支援もう一歩お披露目くださいませ。有里真帆、ありがとうございます。お願いいたします。もう一歩もう一歩、どうか有里真帆国政の支援ください。お疲れ様です。西口ご通行中の皆様、こんにちは。ご協力で失礼いたします。改めまして、今回の参議院選挙を立候補しております NHK 党党首立花隆でございます。私は立候補してないんですが、 NHK 党から82名の候補者が立候補しております。特に我々は全国比例、そちらにございますガーシーという暴露系 YouTuber、 全国比例の候補者に擁立しております。2枚目の投票用紙、ぜひガーシー、1枚目の投票用紙、東京都民の皆様は松田美樹、そして神奈川県の人は十黒木雄平、千葉県の方、中村典子、そして埼玉県の方は河合雄介とお書きいただき、2枚目の投票用紙はガーシー、お願いいたします。もう選挙戦あと7日、今日日曜日で、次の日曜日が投票日になります。まあ今回の選挙ほどマスコミは争点を作っていませんが、国民の皆さんからすればこの争点があります。腐った権力 VS 真実を貫いていく国民、真実を貫く NHK との戦いです。 NHK 党との戦いです。まあね、この国の腐った権力者、これまで地道にやってる人、正直に生きてる人を潰してきましたよ。私も2005年に NHK を内部告発して実質上クビになりましたが、当時は YouTube も Twitter もなかった。週刊文春を使って内部告発をしました。 NHK の不正経理、内部告発をいたしましたが、テレビ局はどこも放送しなかった。先ほどフジテレビの当時アナウンサーだった長谷川さんという方と番組収録してきま、してまいりました。ヒカル君、 YouTuber のヒカル君と青汁王子こと三崎裕太君の番組、 YouTube 番組賛否両論に出演してまいりましたが、長谷川さん曰く、当時の立花さんのネタを報道することはしない、おそらく危ないと思ったんでしょうね。NHK を攻撃すると、いわゆる NHK の不正経理、それは民放もやってたから民放で放送できないという判断だったらしいです。これまさに新事実です。ありがとうございます。いくよ、 NHK をぶっ壊す。ありがとうございます。このようにこれまでテレビが王様でしたが、今は YouTube という対抗する手段が出てまいりました。正義という名前のこれまでの内部告発はことごとくもみ消されてきましたが、今は国民の多くがテレビだけの情報ではなく YouTube という動画サイトを使って、もちろんインターネットを使って情報を得る時代になりました。ありがとう。今ね、このうちの候補者ガーシーがいろんな暴露してます。今晩 TBSで放送される日曜劇場オールドルーキー、この主演の綾野剛さん、17歳の女の子にお酒を飲ませホテルに突っ込みちょめちょめをした、こんなことを平気でテレビ局は隠し、ドラマの主演に主人公として使ってます。どうしてテレビ局は取材しないんでしょうか。日頃は週刊誌が淫行、18歳未満の女の子と性的な行為を持ったタレント、俳優、そういった人に対して取材をするのに、なぜか綾野剛さんだけはやらない。あれでおかしいぞ。つまりテレビ局はスキャンダルを放送していい、タレントと
キャンダルは揉み消さなければいけないタレントがいるっていうことを露呈したんですよ、今回。では、スキャンダルを報道しないタレントとは誰か。それはバックに政治家がいることです。大物政治家がタレント事務所のバックにいることが条件になります。政治家誰ですか？自民党の木原誠二内閣官房副長官です。そしてこの自民党の木原誠二さんと仲良くしているのが日本の大金持ちで有名な楽天の三木谷さんという社長です。楽天モバイルってやつですね。大企業の社長がたくさんお金を政治家に渡し、そしてテレビ局にこの事件、このスキャンダルをもみ消してくれと働きかけている。これが今この国の腐った状態なんですよ。それをまさにめくっているのが我々 NHK 党であり、NHK 党から立候補しているガーシーという YouTuber です。国民の皆様はゆっくりゆっくり気づいてきていますよね。 NHK の受信料制度、明らかにおかしいでしょ。払う人と払わない人が半分ずつで、払っている人だけがバカを見る。払っていない人の分までこれ分担金なんで払わされてしまってるんですよ。ありがとうございます。いつまでたっても NHK もこの国の政治家もそれを解決しよう、解消しようとしません。国民のことをなめてるんですよね。で、真実を皆さんに伝えないから、国民の皆さんは真面目に働いてるかなと間違ってしまうんですよ。誤解してるんですよ。今の自民党の政治家、悪い人いっぱいいるでしょ。あんなのたまに見つかってるんじゃないんですよ。ほとんどの人がお金に汚いことをしてるから。で、そのお金に汚いことをしてる、お金を出してくれる人がその三木谷さんのような人です。テレビ局もお金の力には勝てません。要はテレビ局が権力者にとって都合の悪い報道をしない。国民は今の政治家がちゃんと仕事をしてくれてるとごまかされてしまう、騙されて選挙に行く。そしてそういう悪い人たちが権力を持つ。そして僕のように正直に生きてる人間を集団で潰しにかかってきたんです。これがこれまでの日本の正体です。腐った権力が正義感を持った人間を押し潰してきた。しかし時代はどんどん変わり、今は YouTube によってこの権力と戦うことができるようになり、国民の皆様も真実を知るようになってしまいました。一度知ってしまったら戻れないですよ。テレビは国民を洗脳する装置であり、テレビは核兵器に勝る武器であり、テレビはテレビにとって都合の悪い報道はしない。これを知ってしまった人はもうテレビの報道なんて信用できない。なんとかしなきゃいけない。それは選挙でしか変わりません。私どもの活動まだまだ小さく、多くの方に理解をしていただいていません。しかしながらもうすでに3年前には投票率 2% を超え、国政政党に押し上げていただいております。この3年間しっかりと仕事をしてまいりました。 NHK のスクランブル放送については自民党の賛同が得れないため実現しておりませんが、悪質な NHK の集金人の訪問は来年の9月でなくなります。そして NHK にお金を払わなくとも、我々 NHK 党が NHK から裁判された方の裁判費用、そして払うべき受信料を全額お負担させていただきます。これで安心安全に国民の皆さんは受信料の不払いができるわけです。
国が NHK を潰さないのであれば、庶民の力、国民の力、大衆の力で直接 NHK をぶっ壊す。今の NHK に払うお金などありません。暴力団にお金を払うのと一緒ですよ。 NHK の年収、職員の平均年収1800万円、1ヶ月150万円ももらっているのが NHK の職員です。それでは物足りず、いまだタクシーチケットを私的に使ったり、裏金を作って私腹を肥やしている職員がまだまだゾロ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 出てきています。こんなところにお金を払いたくない、当然のことです。ですから我々はゆっくりではありますが、着実に国民の皆様の声お答えし、信頼を少しずつ取ってきていると確信しています。今 YouTube の世界を見ていただければ分かりますよね。先ほどトップ YouTuber のヒカル君がここに上がって、ナーシーの応援、実質はやっぱり応援してくれています。三崎裕太君もそうです。もちろん堀江門も応援してくれています。この国のこれから真っ当な考えで、不正なく隠し事がない人たちは NHK 党を応援してくれています。我々は隠し事はありません。少なくとも私はお金の問題、女性問題、こんなもので皆さんにバレてしまって困ること何一つありません。クリーンにやってます。何よりも国民の皆さんからお金いただいておりません。他の政党はお金をくれ、担保をくれ、平気でやってますよね。国民の皆さんが生活が厳しい、電気料金値上がり、物価も値上がる、給料は上がらない、年金は下がる、こんな中でね、政治家が国民に寄付ください、恥ずかしくて、よくそんなことが言えるなと。集めたお金は選挙のポスターを貼ったり、街角を汚すような2年ポスターを貼ったり、選挙じゃないのに大きな音で外線の車を回したりしています。このような政党とは我々は全く違います。確かに言ってることが斬新すぎるから怪しいと思うかもしれませんが、よく聞いてみてください。我々は皆様からお金1円も受け取りません。政党助成金のみで運営しております。選挙の投票1票250円、選挙区と比例区投票いただければ500円が我々 NHK 党に国から政党助成金という形で入金されます。このお金を使って選挙の時に少しね、この18日間だけはこのように選挙カーを使い選挙運動いたしますが、基本我々は NHK の被害者をお守りすることだけにお金を使っております。このような非常に合理的で国民の皆様にご負担をかけない、そして公約、言った公約は確実に果たしていきます。 NHK から被害を受けておられる国民をお守りする、この公約をこの3年間愚直に果たしてまいりました。ぜひこれからはこの NHK 問題だけじゃなく、この日本の腐り切った組織、まさに腐った権力と戦っていくのが NHK 党であり、比例代表で立候補しているガーシー、もちろんその他の候補者も頑張ってまいります。我々は裏表がない、まさに お金にクリーンで、そしてその他の暴露されても問題がある人はこの党には来ません。あの党はね、本当にお金に汚い人たちの集まりですよ。だからそこのところよく理解をしていただいた上で納得をして、今回の選挙、我々 NHK 党の候補者に投票していただきたいと思います。日本を変えていきます。正直者がバカを見ない、日本に真面目に生きている人が報われる、悪いことをしている人はしっかりと制裁を受けてもらう、そういった日本にしてまいります。そのために今ね、悪いことをして正直に話をしない、ドラマの主人公、主演をしている綾野剛さん追い詰めております。楽天の三木谷社長も追い詰めております。
もちろん自民党の政治家である木原誠一さんも追い詰めています。彼らは非常にずるいですよね。我々がこのように先生堂々とマイクを持って公の前で悪口言ってますよ。でも彼らはだんまりですよ。ツイッターでも反論してきません。どちらが正しいことを言ってるのか、ぜひ国民の皆様にご判断をいただきたいと思います。続きはぜひホリエモンの YouTube や私立花隆の YouTube、 そして光くんの YouTube、 我々 NHK 党の候補者の YouTube などをご覧いただければ、もちろんガーシーチャンネル、ガーシーの YouTube をご覧いただければ、何が真実であるのか多くの人が知ることになると思います。ぜひ正義の一票、あなたの一票で変わります。今回の選挙は確実に違う。我々 NHK 党というこれまでの政党とは違う YouTube を使った政党、真実を述べる政党が立候補しておりますので、皆さんの貴重な一票、選挙区東京都民の方は松田美樹、2枚目の投票用紙はガーシーと書いていただき、日本を革命を起こす、日本に革命を起こすガーシーの誕生、ガーシーが国会議員になれば、来週日曜日テレビ局はもうガーシーを扱わざるを得なくなります。皆さんの力でガーシーを国会議員に押し上げていただきますことをお願い申し上げまして、私の街頭演説終了いたします。ご清聴いただきありがとうございました。参議院選挙に勝って NHK をバックワーズ、ありがとうございました。どこの会社？